ポーツショップモスト井上です。今回は BSS ミズノプロダイバーシティの公式オーダーの投手グラブAxi型、こちらの修理前アップしていきたいと思います。当店でご購入していただきですね、メンテナンスカード初めて使用しまして、お得に修理をしていきたいと思います。こちらのモデル、来年度から大学生という形で大学生仕様にて変えていきたいとご希望となっております。ちょうどですね、レースも切れておりますので、全レース交換、グリスの交換、さらにですね、ヘリ側の交換の方もご希望となっております。なので、新規一点で、全く違うグラブにですね、していきたいとご希望となっておりますので、そちらの方にですね、カラー変更しつつ安心してお使いできるような形で、クリーニングとメンテナンスの方も行っていきたいと思います。またですね、出来上がり次第アップさせていただきたいと思います。ではこちら以上です。ありがとうございました。